ランチタイム高ぶるシックの鉄砲広島グルメエセレーションウィークニソン編集長女性目線で第一声クイーン大きいレッセン元祖広島グルメの王者会食 .com 食べ歩き1万5000系の知識無限無職のキングシャオヘイ届けるジャック五光のブルマン切り出すカードで選べ求めチレンジ情報局元町団地情報局今回も広島市中区立町広島ポーカークラブからお送りしてまいります。広島の食通である2人がおすすめランチを切り札のカードに真っ向勝負のトークセッション。先行はウインクからクイーンオッキー。一体何のランチでしょうか。はい、すだちと生いちじくの冷やかけそばです。オッキーさんのカードはすだちと生いちじくの冷やかけそば。名前からすでに爽やか。すだちはね、うん、よくありますけど、そうですよね、生いちじくとそばで組み合わせが翔平さん意外な感じがしますね。いやでもいいですね。季節感があるし、うん、またかけても冷やかけですよね。そうなんです。まだねこう暑さが続いているこの時期に絶対おいしいですね。はい、ではそのすだちといちじくの冷やかけそばは一体どちらでいただけるんでしょうか。はい、広島市中区鉄砲町にあるそば甲五郎というお店になります。はい、広島市中区鉄砲町にあるそば甲五郎、4月にオープンしたばかりの新店でカウンター席もあるため一人でも気軽に行けます。今回熱く語るランチはそんなそば甲五郎のすだちと生いちじくの冷やかけそば。チェックポイントの項目に挙げたのはご覧の3つです。お蕎麦ももちろん絶対いただいてほしいんですけど、その前に蕎麦前をぜひ食べてもらいたくって、その蕎麦前ってあのお蕎麦の前に、まあ、魚をちょっとつまみながらお酒ももらいながらみたいなスタイルのことを、まあ、蕎麦前というふうに言うんですけど、はい、江戸時代のおつな蕎麦屋さんの楽しみ方習わしとして、まあ、知られているスタイルでして、昼の蕎麦前夜の蕎麦前っていうのと用意されていて、お昼から蕎麦前が楽しめるんですよね。お酒に合うお料理がたくさん用意されているので、まあ、まずお蕎麦を食べる前に楽しんでいただけたらいいんじゃないかなと思います。そのお蕎麦自体のメニューもたくさんあって、その中でも今回はそのすだちといちじくの冷やかけそばが特におすすめというの でこれあの季節限定の商品になるんですけど、まだ今でも食べられるのでぜひこれを食べてほしいなと思います。で、蕎麦の麺がまずすごく美味しくって、蕎麦粉を熊本の蕎麦粉2種類をこうブレンドして使われていたりとか、お水も鴨群の軟水を使われていたりっていうので、その素材を厳選しているところに加えて全部手打ちになるんですよ。で、かつその手打ちって結構劣化が早いっていう風に言われているので、打ち立ての3時間以内のものしか提供しないっていうのを徹底されてらっしゃるんですね。しっかりコシもあって、で、蕎麦の香りもしてっていう。で、その甲五郎こだわりのお蕎麦に、はい、すだちといちじくが合うんですか。そうなんです。そうなんですよ。このすだちも徳島産のすだちと、あと熊本県産の生いちじくをちょっとこう表面を炙って、あの輪切りにスライスして、それが上に乗ってるんですけど、炙りいちじくスライスですか。はい、そうなんです。でこれが本当にすごい美味しくって、あの喉越しのいいスルスルっと入る麺とこのすだちのさっぱり感、いちじくもまあ酸味があるのでそことですごく合うんですよ。おつゆお出汁があのちょっと甘めに仕上げられてらっしゃるんですよね。でこの甘いお出汁とすごくそのいちじくが合っていて、であのそのまま食べてももちろん美味しいですし、別でこう濃厚なごまだりが横についてるんですよ。なのでそのそれで味変をしながら食べるっていうのが、まあ、いろんな味わい方ができるのが特徴かなと思います。いちじくの、ごま和えっていうのは割と和食でよくやる技法なんですよ。だから出汁に浸ってるのでいちじくのおひたしじゃないですか。いちじくのおひたしをごまだれにするともうこれ和食の一品ですね。いちじくはねそこまであの糖度が高くないので合わせやすいですよ。あ、そうなんですね。あのさっぱりしたやつからすごく糖度が高いやつまでいろいろあるので、おそらくそこまで糖度がないやつを使われているんじゃないですかね。
すごい、すごい ありがとうございますすごい初めて助けられた感じ初めてじゃないと思う詰めてくるのに優しい今日はアシストでした。食後のデザートにはそばの実のプリンもあります。残暑厳しい中、はい、あとその間でちょっとねあの飲んだ後に締めとしてもいいですよね、うん、そうですね冷たいお蕎麦ね、うん、タウン情報誌ウインク総合編集長オッキーさんが選ぶ今週のランチは蕎麦幸五郎のすだちと生いちじくの冷やかけ蕎麦でした。高校は食文化研究者キングシャオヘイ。今回シャオヘイさんがおすすめしてくれるランチは一体何でしょうか。はい、ダレヤミセットになります。シャオヘイさんのカードはダレヤミセット。ダレヤミ？聞きなじみのない言葉ですね。ダレヤミというのが、鹿児島の方の言葉なんですけれど、ダレというのが、まあ、疲れ、ヤミというのが止めるということでですね、まあ、疲れを癒すというか疲れを止めるというか、まあ、そういうセットになります。ダレヤミセットは一体どちらでいただけるんでしょうか。はい、秋郡府中町本町にあります明石というお店になります。府中町でねもう知らない人はいない、老若男女に愛される本当に歴史のある昔からある店なんですよ。ちゃんといい料理を提供されてるから今でも人気があるんですよね。秋郡府中町本町にある和食明石、地元で愛され続けるこちらの店で広島では珍しいランチをいただけます。今回熱く語るランチは明石のダレヤミセット。チェックポイントの項目に挙げたのはご覧の3つです。一体どんな中身なのかというのが気になると思うんですけど、お刺身、それから豚骨、揚げ出し豆腐、もろきゅう、山芋酢、ゲソ焼き、それに小鉢がついて、ご飯、お味噌汁、漬物というですね、このおかずだけで7品つくというですね、大変豪華なセットになります。特にメインになるのがお刺身の盛り合わせと豚骨ですね。豚骨の何なんだろうと思って、スープ、いや豚の角煮に近い料理なんですけど、鹿児島の料理で豚の角煮なんだけど、まあ、バラ肉の部分じゃなくて、まあ、骨付きの部位を使う、軟骨が使われているものが結構多いんですけど、そういう、まあ、豚骨という名前の料理があるんですね。はあ、もう料理名なんですね。そう、料理名なんです。部位の名前じゃないんですね。そうです、そうです、まあ、非常にこう鹿児島を感じさせるそういう内容になってますね。豚骨は豚の骨付きスペアリブ、揚げ出し豆腐は作り置きじゃなく揚げたて熱々のまま提供されるなど、注目ポイントが盛りだくさん。中でもシャオヘイさんが熱弁するのがお刺身の、これに添えられたツマがねちゃんと手切りなんですよ。手切りじゃないと美味しくないわけじゃないんだけど、ツマすら手切りする店というのはお刺身に対してもそれだけ心配りしてられてるっていうことなんですよね。値段が値段なんですごい高い魚とか使えないけど、その中でどれだけ美味しくするかっていうことを絶対考えるんですよ。だって大根のツマをこうかつらむきして手切りする店ですよ。刺身のこと考えないわけがないじゃないですか。これが大切なんです。怒られてますよ、ね、怒られてましたよね怒ってないですよ。ものすごい剣幕でした。でしかもですよ、お漬物がね自家製のぬか漬けなんですよ。で最初にお水が出てくるんですけど、その禅と一緒にお茶が一緒に出てくるんですよね。だからこう全部食べ終わった最後にこのぬか漬けを食べてお茶を飲んで締めるっていうのができるんですよ僕でもぬか漬けはご飯と一緒に行きたいですね。いやその後ですよ、そのお茶で締める用のぬか漬けをもう残しておくってこと。あ、もちろんです、はい、見るポイントがすごいなと思って、漬物を見るまでは分かるんですけど、やっぱお茶、最後のお茶までちゃんと考えられてるっていうのはさすがだなと思いながら。いやそれはね、もうそこにお茶を出してくれてるっていうことは、そういうふうに食べてくださいねというメッセージじゃないかと僕は勝手に予想してますすぐお店のメッセージ受け取りました時々間違ってますシャオヘイさんが選ぶ今週のランチは和食明石のダレヤミセットでした。あなたを待つ広島の厳選ランチ、ぜひお出かけください。
いやー、刺身の妻にあそこまで熱弁される方ってなかなか見たことないですよね。そうですね、今回シャオイさんが熱弁したのは刺身の妻だったということで、はい、でもそここだわってたら、うん、その他こだわらないわけないよ ね、いろんなところが見えてくるということですね、はい、うん、だってその他にたくさんの種類のおかずがありましたもん ね豪華でしたね。木下さん豪華でしたね。このお刺身ももう刺身定食で成立するぐらいの量しっかり入ってますし、あとあの豚肉、はい、豚骨、うん、豚骨これ箸で当てただけでほろっとほぐれるような映像からもう柔らかいんだろうなってのが伝わってくる。美味しそうでした ね、鹿児島のこの豚肉料理をこの広島でいただけるというのもいいですよね。そうですね、うん、ただこの暑い時期になるとの冷たいお蕎麦も美味しそうでしたね。そうですね、すだちとイチジクの組み合わせも私は食べたことがなかったのでちょっと行ってみたいなと思いました。そばの前に、そば前で、あ、そば前も良かったですね飲みながらね、はい、外せないな。今日2つのランチともどっちとも昼前からちょっと飲みたくなる感じはね、あってきましたね、はい、以上元町ランチ情報局でした。